広報案からお願いがございます。早速、資金の情勢を踏まえたプレス発表の用意を進めているところでありますが、ついては、当社職員あるいは協力会社の被災者がのあるやなしや並びに放射線モニター関係のデータの把握が必須の条項だと思いますので、各班のご協力をお願いしたいと思います。よろしくお願いいたします。何かあったら指示してくれ。あなたからどうぞ。もしもし、あと何でやるべき。保安班からです。一応被爆評価につきましては今の風向きで、先に評価をしたソースタイムで評価をします。で実際 の、 ソースタイムどれだけ出たかというのは観測値と比べて後でフィッティングさせますので、それはちょっとお時間かかりますけども、とりあえず火葬事故の、40% 40% の、炉心損傷のモードで出します。あれ 100% いいんですね。すいません、吉田でございます。はい、どうぞ。一番そう思われます。はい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 。さあ、同等だと思います。避難の用費の話になるから、はい、早く占領のやつちょっと、はい、もう避難、すみません、今は風はですね、南西方向です。海側に行ってるはずなんですけど、はい、今度はですね、振動がなくて海側に奥かなり高くですね爆発しております。それ発信できるように準備して、で、あとは実際の方に 2F なんですよ。これは 1F で風向きが強かったらなんとか見えませんかね。煙の方向とかなんとかで、煙の中でですね、今見えないんです。パラメーターどうなってる。各号機のパラメーター3号変化ない、3号変化ない、直後は変化ない、3号機は一発目の直後は変化ないですけども、今はい、3号機だと思われます。これも我々もちょっと部屋の中テレビでしか分からないんでですね、はいはい、分かりました。はいはい、あの。